皆さんこんにちは。海外在住トレーナーのようです。今日はアメリカでのインターバルの捉え方ですね。日本でもやっぱりインターバルって測った方がいいのとかいろいろ意見があると思うんですけど、まず最初にトレーニング初心者の方、トレーニング始めたての方はインターバル気にしなくて大丈夫です。インターバルはしっかり自分が次のセット追い込める、次のセットしっかりパワフルにできるインターバルを取っていただければ OK です。インターバルを測ってとかっていうのは競技目的の方、例えばバスケットボールとかトラック競技とかトライアスロンとかそういう選手でその心拍数高い状態で高いパフォーマンスを出し続けるようなそういう競技の方はまた別ですが、それ以外でただ体を大きくしたい、筋トレして体を良くしたいっていう初心者の方はしっかりインターバルを空けてトレーニングやってください。なので、その方たちはもうここで動画切っていただいて大丈夫です。で、今日メインで話していきたいのがトレーナーさんたちに対してなんですよね。そのトレーニーの方も参考になると思うんですけど、なんでインターバルを測ってやってるのかなっていうところをもう一度考えてほしくて、プログレッションオーバーロードっていうものがあるんですけど、前回の自分よりも超えるっていうところを追求していって筋肉を大きくし続けていくっていう考え方なんですけど、これが基本になってます。で、簡単に説明すると、重量を伸ばしていくよ。回数も伸ばしていくよ。で、最後がこのインターバルっていうところなんですよね。で、このインターバル、この重量とか回数がもう上げきれないところまでのレベルまで来た方は、このインターバルっていうものを取り入れて、より新たな刺激を筋肉に入れていく。もう重量とか回数でもとてつもないレベルまでいってる人は、このインターバルっていう考え方を取り入れると、さらにトレーニングをきつく、トレーニングに新しい刺激を入れていけるので、インターバルっていうものが必要になってくるんですけど、もう最初の中上級あたりまでに関しては、しっかりとインターバルは取った方がいいというふうな考えです。僕がアメリカでお客さんにどういうアプローチをしてるかっていうと、インターバルはしっかり取ってもらうんですけど、もう僕の場合はお客さんの表情だったり呼吸数だったりそういうもので次いけるいけないっていうのがもう大体分かるようになってきてるんですね。なので僕は基本的には時間を計らずお客さんの表情呼吸数を見て、じゃあ次行きましょうって形で言うんですけど、それだとかなりそのトレーナーとしての経験値がないとできないことだと思うので、じゃあ何かその明確な数字で分かるものってなった時に、このApple Watch使ってる方いると思うんですけど、アメリカだと Garmin とか Whoop、 この Whoop っていうのがすごくいいトラッキングデバイスなんで、これに関しては日本に入ってきてないんですよ。なのでこれに関しては別で一本動画撮ろうと思ってるので、お楽しみにしてください。カロリー計算には前の動画でも話した時、Apple Watch はカロリー計算かなり甘々なんでやめてくださいっていう風に動画上げたんですけど、心拍数のチェックにはすごくいいです。正確ですし、パッてすぐ見れますし、すごくいいので、僕はお客さんで Apple Watch とか、スマートウォッチ使ってる方は、セット間ごとに心拍数確認します。今どれぐらいですかっていうので確認して、で、やっぱりトレーニングハードにやると160、170ぐらいまでガーッと上がるんですよね、心拍数って。お客さんそのぐらいになってくるともう息もハカハカしてて、もうこういう状態ですね。肩で息するような状態の心拍数なんですよ。160、170って。で、だんだん140とかになって、130とかになってくると少しずつ落ち着いてきて、だいたい20代、30代の健康な人であれば、120ぐらいになってくると、もう次のセットいける状態になるんですね。それは本当に個人差はあるので一概には言えないんですけど、そういった目安として僕はこの心拍数でインターバルを測っています。見るのがジムでパーソナルトレーナーさんが毎回別のお客さんにですよ、1分でインターバルやらせてるんですけど、これどういう目的でやってんのかなと僕は思うんですよね。このお客さんが何か心肺機能を強化したい、競技目的で強化したいとかっていうものであれば、こうやってしっかり測って、その高い心拍数のまま高いパフォーマンスを出せるようにやっていくっていうのはすごく正しいアプローチだと思うんですが、なんか見てるとただ測ってる、そのお客さんが20代のお客さんなのか40代のお客さんなのか関係なくただ測って
タイマーの使い回しというか、そういう感じでやってるのかなって思うので、それはちょっとどうかなって僕は思うので、こういう動画を撮ってます。人によって心拍数がトレーニングによってこう150、160ぐらいまで上がったとします。で、ここから120以下ぐらいまで呼吸が落ち着くレベルの心拍数ですね。ここまで戻ってくるのに1分で戻ってくるとします。でもこれってみんながみんな1分で戻ってこれるわけじゃないんですよね。年齢が上がったり、その心肺機能によっては、人によっては3分かかったり、もっとかかる人もいるかもしれません。なので、機械的に1分でインターバルを決めてやるは、ちょっと問題かなっていうふうに思います。なので、人によってそのインターバルっていうものは、取るべきインターバルっていうのは違ってくるので、そこをやっぱりトレーナーさんもしっかり見てあげられるようにしてほしいなっていうふうに思いますね。JBBF の、レジェンド合同浩二さん、僕大ファンでトレーニング動画もよく拝見させていただいてるんですけど、合同さんもインターバル測られてるんですけど、もうあの方のレベルになってくるともう重量もとんでもないし、セット数ももう常識外れですし、あのレベルまでいってくるとやっぱりもうインターバルを加えてさらにトレーニングのきつさの追求をしていってるレベルだと思うんですよね。やっぱりあそこのレベルまでになってくるともうインターバルっていう概念を入れてトレーニングをよりハードにやっていくっていう究極系の形なので、そうですね、あそこが最高到達地点だと思って僕もトレーニング毎日精進させてもらってます。